どうも、ゆぴーです。今日はあるお店のご紹介です。こちら、牛タン炭焼きの利久です。牛タン一筋ということで、かなり全国でも有名なお店ですよね。なぜこのお店をわざわざ紹介するかと言いますと、これね、もう普通の牛タンと全然違うんですよ。これ見てください、この分厚さすごくないですか。いただきます。もうね、見てこの嬉しそうな顔、ほら、で結構ね、ご飯進むんですよ、やっぱ牛タンは。めっちゃ食べてます。でね、この唐辛子味噌をねつけて食べるのも結構美味しいんですよ。もう大満足でした。僕は今日この博多駅店に行ったんですけれども、全国各地にありますので、牛タン好きな方もう絶対行った方がいいです。もう間違いないです。というわけで、牛タン炭焼き利久のご紹介でした。